出航。なぜか良い予感がする。今回の航海では何か珍しい発見ができそうだ。食料、酒の補給と船の補修と忙しいが、まずは人間の補修と行こう。ついに陸を発見した。神のご加護に感謝しよう。やっと風呂に入れる。港を出帆した。港の歓声が俺の勇気をさらに奮い立たせた。また名声を上げよう。海が荒れ狂っている。山のような波が襲いかかってくる。浸水がひどい。嵐がやみそうもない。マストがやられた。もうなすすべがない。仕方がない。もうそろそろ限界だろう。帰路につこう。残念だ。年で体がついてこなくなっちまった。あとは若いのに任せてくれ。
俺を雇いたければこれだけ出してもらおう。出版した。この航海で俺の名声は嫌が上にも上がるだろう。下級の船乗りたちが文句ばかり言い始めた。リーダー格の男を監禁した。陸は見つからなかったが仕方がない。もうそろそろ帰路に着こう。残念だ。